太陽、この胸にたぎる熱い炎、ここは分厚い氷の真ん中、水蒸気に占める心の殻、滲み出てきた光が乱反射、この宇宙の全てを照らす。そびえる巨大な壁、越えるのは誰のため、自分を目指して何を背負っていたってその手の中の人生、決めるのは他の誰でもないのさ、君にしかない未来へ。コンティニューでクリアしてやるぜ。そびえる巨大な壁、越えるのは誰のため、自分を目指してありふれた世界より一つだけの答えを選ぶのは他の誰でもないのさ、ここにしかない未来へ。物語は続い